護衛艦いすもと、加賀の第一段階改修工事が完了。加賀は、認証テスト F-35B 戦闘機を待つのみの段階です。そんな中、自衛隊の代表団が、クイーン・エリザベス空母を、独占視察で、F-35B 戦闘機運用を、間近で空母技術を習得したとの情報をキャッチしました。今回は、日本の F-35B 戦闘機運用で必要となる技術を詳しく深掘りしていきます。F-35B 戦闘機常時艦載の任務はしない意向だが、日米英でのクロスデッキ訓練が初めは必要となるでしょう。もう、すでに訓練を受けているとの話もあるが、早く着艦を見たい。2023年11月1日、日本の自衛隊の代表団の一行が、イギリス海軍のクイーン・エリザベス級航空母艦の一番艦で、ネームシップであるクイーン・エリザベスを視察したことが、同艦の保有元であるイギリス海軍から発表された。このイギリス海軍の航空母艦、クイーン・エリザベスは、これまでにも、就役後に、極東方面への派遣任務に従事したこともあり、海上自衛隊との合同軍事演習を行うなど、日本での知名度も高い艦艇の一つであろう。今回イギリス海軍の航空母艦であるクイーン・エリザベスは、2023年9月末に母港であるイギリスのポーツマス港を出港し、アメリカ本国の東海岸での各種の航空機の発着艦試験に従事している状態である。ご存知のように、航空母艦クイーン・エリザベスは、艦載する戦闘機として、アメリカは、ロッキード・マーチン社の手による F-35 ライトニング 2B 型を運用する艦艇であり、同機の運用に必要な資格認定を取得する義務がある。これは、F-35 ライトニング 2B 型を艦艇で運用するにあたっての必須の条件となっている認証であり、もともとは、2年前の2021年の上半期中には、これを終えて、晴れて、同機の実戦での運用を開始する予定が組まれていた。しかし、航空母艦クイーン・エリザベスは、その前年の2020年秋に、機関室に海水が大量に流入する予期せぬトラブルに見舞われ、その修理に、およそ半年もの歳月を費やすこととなり、F-35 ライトニング 2B 型の資格認定の取得が遅れていた。これが、ようやく、機関部周辺の修復を終えたことで実施可能となり、当初の予定からは、2年以上遅れた形ではあるものの、アメリカ本国の東海岸での F-35 ライトニング 2B 型の運用に向けた資格認定を取得する試験に挑んでいる最中である。今回、航空母艦クイーン・エリザベスは、この F-35 ライトニング 2B 型に加え、大型輸送機 MV-22B オスプレイの運用範囲の拡大や、複数の無人航空機の発着艦試験も並行して行う予定であると報じられている。だが、無論、今回の航空母艦クイーン・エリザベスの主たるアメリカ訪問の目的は、艦載の戦闘機としての F-35 ライトニング 2B 型の運用に向けた資格認定を取得にあり、発着艦効率の向上という大きなテーマをクリアする点にある。この航空母艦クイーン・エリザベスのトラブルによる資格認定の取得が遅延している間に、同様に、F-35 ライトニング 2B 型を艦載機とするイタリア海軍の航空母艦カブールが、2021年には、同認証を一足先に終えている状態でもあった。日本の自衛隊の代表団の一行は、無論、現在、進行形で、F-35 ライトニング 2B 型を艦載機とすべく、航空母艦化改修が進められている、出雲型ヘリコプター搭載護衛艦 DDH での同機の運用を睨んだ視察を行ったものである。海上自衛隊の出雲型ヘリコプター搭載護衛艦 DDH の2隻、出雲と加賀の両艦は、現時点では、2027年度中の航空母艦化改修の完了が予期されているが、これを実現するにあたり、並行しての視察の実施を行ったと考えられる。出雲型ヘリコプター搭載護衛艦 DDH における F-35 ライトニング 2B 型の運用は、日本の場合、艦艇を海上自衛隊が、艦載機を航空自衛隊が分担して担当することとなるが、今回の視察団の責任者には、前者の二等海佐が任じられる。当該の二等海佐は、
今回の視察で航空母艦クイーン・エリザベスを訪れたことに対し、イギリス海軍の伝統に基づく運用形態は、無論のこと、F-35 ライトニング 2B 型の発着艦を直接視察し、その有用性をコメントしている。日本としては、太平洋戦争の敗戦以後、固定翼機を運用する艦艇、つまりは、航空母艦の運用経験は皆無であったわけであり、そこに向けての貴重なベンチマークとして、今回の視察が位置づけられていることが伺える。イギリス側からは、今回の日本の自衛隊の代表団の一行の航空母艦クイーン・エリザベスへの視察を受けて、将来的に日本が F-35 ライトニング 2B 型を運用開始した後には、同艦への自衛隊の同期の発着艦の可能性についても言及された。日本の自衛隊では出雲型ヘリコプター搭載護衛艦 DDH の航空母艦化と F-35 ライトニング 2B 型の艦載機化を進めるにあたって、山口県の岩国基地に置かれた在日アメリカ軍の海兵隊の F-35 ライトニング 2B 型の発着艦試験等をすでに行って協力を仰いでいる。山口県の岩国基地に置かれた在日アメリカ軍の海兵隊の F-35 ライトニング 2B 型は、長崎県の佐世保基地に配備されているアメリカ型強襲揚陸艦の一番艦アメリカの艦載機であり、今後は相互の発着艦も想定される。そうした状況下にあって、そのような行動がイギリス海軍が保有する2隻のクイーン・エリザベス級航空母艦でも行われる可能性が高まることは、日本の今後の安全保障環境を占う上でも、さらに大きな意味を持つと見てよいだろう。残念ながら、すんでに日本を追い抜き、アメリカに次ぐ世界第2位の GDP の額を達成するに至った中国は、その経済力を反映して、海軍戦力の増強を著しく進めており、もはや、アメリカ以外の国々が単独で対抗することは困難になっている現実がある。こうした今のアジアの軍事的な状況を鑑みれば、日本がアメリカ以外の国々と高度な軍事的な連携を図ることは必須となっていることは明白であり、次期戦闘機である GCAP グローバルコンバットエアプログラムと並行し、イギリスとの関係強化を深めることは重要であろう。このところ、中国に関しては、南シナ海の一部での領有権をめぐり、フィリピンとの対立関係の悪化が数多く報道されており、一度は、アメリカ軍の駐留を取りやめて中国側に傾いていた同国も、その姿勢を回帰させつつあるように見える。フィリピンは、かつてはスペインの植民地であった時代があり、米西戦争で勝利を収めたアメリカが、その領有を引き、継いで植民地とした経緯もあり、同国内の感情としては、より距離的に近い中国に接近していたことは否めない。しかし、昨今の南シナ海の一部における領有権の対立に直面して、フィリピンでは、やはり中国よりもアメリカの方がマシだという意見が多数派に返り咲いたと見るべきで、日本としてもこの動きを歓迎するべきタイミングであるだろう。先進国が集うヨーロッパと異なり、未だ発展途上国が大半で、その主義主張にも温度差が大きいアジアにおいては、NATO のような軍事同盟の締結は難しいとは思われるが、フィリピンのような国を増加させる意義はますます増加すると思われる。そもそも、2022年2月にロシア・ウクライナ戦争が勃発したことで、それまでの冷戦期のような甚だ逆説的ではあるが、ある種安定した軍事力のバランスは大きく変化しており、多数の国が、未だ、国家間の全面戦争が起こり得ることを再認識させられた。このロシア・ウクライナ戦争は、ウクライナにとっては非常に災難であることは間違いないが、一度、アジアの現状に目を向けてみると、日本にとっては、その兴起によって、韓国等との関係性が改善に向かうといった側面も生じているように映る。これが、実際に、日本にとって、有効なものとして、作用するのか否かは、今、しばらく時間を置いて判断する必要はあろうが、少なくとも、ロシアや中国が危険な国であり、融和政策だけでは、足元を救われる可能性が高いことは露呈したと感じられる。